はいどうもこんにちは、ゆっくりレ夢ムちゃんだよ。今回は、アプリ紹介です。皆さんは、Windows 派それとも MacBook 派ウプ主は Windows 派です。今回のアプリは、Windows に関係あります。今回のアプリはこちらの、Windows Songbar というアプリです。このアプリは、Windows の起動音、効果音が聞けるアプリです。まさに、Windows 好きにはたまらないアプリです。起動するとこんな感じです。現時点では、Windows XP、Windows 7、Windows 8しか聞けれません。ウプ主は Windows 95の起動音、効果音を聞きたかったようです。で、それぞれのボタンを押すと、Windows の効果音が聞けれます。課金システムがなくて、ウプ主の予想ですが、アップでしたら Windows 95が聞けるかもしれない。と言ってました。ウプ主の予想を叶えるといいね。今回はこの辺で、最後に、前回の動画に、イントロを作ってもらいたいんですという動画をアップしました。イントロを作るのが上手い方、ぜひ僕のイントロを作ってください。詳しくは前回の動画を見てください。バイバイ。